なんか結構簡単な夜食を見つけました。それがこのエビ天うどんってやつなんですけども、見た目は普通のね、レトルト製品なんですけども、見た目の通りです。何がいいかっていうと、こういうの塊で入ってるんですよね。これを鍋に入れるだけでできるらしいです。ほら、おつゆが固まってるのがあるでしょ。これちょっと入れて作ってみますね。ね、これを、だからコトンと入れるだけですよ、ほんと。これ。そうすると、下の固まった固形化したお湯みたいなのが溶けて、出汁みたいなのが、自動的に天ぷらとかわかめとかね、ネギとか、この辺がほぐれてできるそうです。これだけ。どういう世の中だ、これは。ね、ますます人間は何もやらなくなるというね。はい、なんとなくグツグツ煮えてきたんで、唯一の調理、生卵を入れて天玉うどんにしましょう。さあ、もうできますよ。はい、では火を止めましてね、全調理工程がだいたい5分から7分ですね。はい、ガサッと移すと、ちょっとこの丼に盛った時のうどんのデザイン的に美しくないんですが、まあいいでしょう。だから人に出すときはね、綺麗に盛り付けるんですけどもね。今回私が一人でこっそり食べるだけなんで、これで完成ということにさせていただこうかと思います。ありがとうございました。いただきます。